力尽きたポテトさん。こいつツイキャスの寝落ち女の中でトップクラスで霊気かわいい。匿名コメント423。すごいオットセイが泣いてる？
匿名コメント436さん。キャスは霊気豚が多いからな。匿名コメント446さん。眠い顔。
匿名コメント456さん、かわいい。匿名コメント446さん、興奮してきた。匿名コメント464さん、気持ち悪いやつしか湧いてないのかここは。